皆さん、こんばんは。お元気ですか毎日、宿題やってますかまあ、えー、もっと笑顔を作りますね。まあ、どこにいてもですね。まあ、自分の、えっと、なんか、えー、鏡の前でもですね、笑顔を作ってください。それは自分のためにですね。まあ、えー、一番綺麗な、えー、笑顔を作れば、 まあ、えー、自分の人生が、えー、良い方向に向かっていくようになります。まあ、最高の化粧品ですね。皆さん作ってください。文字使ってください。そして皆さんは、えー、マネージーですね、えー、起きた時に15分。 まあ、寝る前の瞑想資料の音声を聞いているかと思います。または、えっと、起きた時ですね。15分間の、えっと、目覚めの瞑想資料の音声ですね、えー。聞いているかなと思います。まあ、寝るときと起きた時ですね、えー。この音声を聞きながら、えー なんか、瞑想をすると、自分の人生が、えっと、良い方向に、えっと、行くようになります。つまりですね、えー、寝る前に自分の心を洗い流します。汚いものとか、えっと、がれとかですね、それらの、それらのものを洗い流すと、えー、すっかり、眠ることができるようになって、まあ、えー、良い、いい夢を見ることができるようになるかなと思います。うん、じゃ、このようにですね。 寝る前と、えと、ー、起きた時に、瞑想をしてください。または、運動ですね。毎日運動しているかと思います。そして、えー、サバイサバイですね。二、えー、2回目と3回目、えー、このサバイサバイの言葉を皆さんに紹介したかと思います。まあ、えー、このサバイサバイの言葉の詳しい、えー、内容などを皆さんに紹介したいと思います。 まあ、えっと、この前、この、えっと、内容に入る前に、ちょっと前回の話の復習をしたいと思います。まだ覚えてますか、えー、ちょっと画面をシェアします。これですね。はい。まあ、人間は、えー、体と心で、まあ、構成されています。でも、自分の <laughs> 心をですね、手で触ることもできないし、見ることもできないですよね。できないですけれども、自分の体ですね、まあ力があるし、いろんなことをもやることもできるし、それらの、まあ、えー、力を持っているものを、まあ、コントロールしているものは、ただ一つだけ、それは自分の心なんです。考え方はいいことをやるのが、良くないことをやるのが、それは全部自分の心から始まります。まあ、そうですね。えー 自分の心を、えっと、コントロールすることができれば、本当に素晴らしい人間になるかと思います。そして、まあ、えー、瞑想するときに、えー、自分の姿勢ですね。自分の姿勢をよく整えてください。よく整えることで、長く長くですね、えー、座ることができて、しびれとか痛みとか、などですね、それらのものが出てこないですね。そして、えっと、前回の話は、大事なのは、自分の目。 を閉じるときに力を入れないで、まあ、反感で、あるいは、えっと、えー、なんか、 まあ、1 0トすぼらないようにしてください。よくよくですね、えー、点検してください。まあ、そうしないとですね、10年、20年、30年、まあ、瞑想してきても、なかなかいい結果が出てこない人が多いと思いますので、これは、まあ、注意してください。そうしないとですね、えー、なんか、あまり瞑想、勉強しても、習っても、実践していても、あまり、 結果がいい、いい結果が出てこないと、瞑想というものはあまり良くないなと、えっと、い、勘違いをしてしまいますので、これを注意してください。まあ、一番簡単なのはですね、まあ、赤ん坊のようにですね、えー、このようにですね、えっと、目をすむってください。まあちょっと目開きますね。まあきっと、えっと、すぐれないで、まあ、えー、あるいは、ままつげとまつげ、 を触れさせます,す、ね。このようにしてみればですね、わかるかと思います。まあ、このような、えっと、素振り方をやると、瞑想すればするほど、まあ、えっと、を取ってしまって自分の顔もですね、えー、あんまり若くならない、えー、瞑想の方法だからですね。瞑想、まあ、正しい瞑想の方法をやると、えー、もっと若くなって、まあ、をとっても、まあ、 その土地にならないようなことですね。若く見えるということなんです。そして、今日はですね、えぇ、ー、座り方を紹介するじゃなくて、今日はですね、えー、自分の心ですね。自分の心の、えっと、どのように調整するのかということを、まあね、皆さんに紹介したいと思います。これは大切。いいですか大切なポイントです。座り方は、まあ、座り方なんですけれども、 次は自分の心ですね。心をよく調整することが、ま大切だということなので、それは、まあ、第2回目、3回目にも、ま皆さんに紹介しましたので、この言葉ですね。さばいさばいなんです。はい、皆さん覚えて、覚えましたかサバイサバイですね。この言葉を覚えてください。いつも瞑想指導の時に、あるいはこのクラスの中で、 毎日毎日使う言葉だからですね。サバイサバイですね。それは、えっと、リラックスという意味です。でも、サバイサバイは、まあ、一つの、えっと、なんか、リラックスするという意味だけではなくて、本当にいろんな意味がありますので、これから、えっと、この、えっと、サバイサバイの意味を、えっと、説明させていただきたいと思います。まずですね、ちょっと画面を教えしますね。 まあ、えー、瞑想の、まあ、えー、と、簡単な、えー、と、テクニックですね。このテクニックはこ、ここれ、ミスがあります。このミスは、まあ、すべてを捨てます。それ、または、えー、と、すべての物事を、えー、と、きます。または、ひたすら心を落ち着かせます。 いいですかこのミスの簡単ですね。簡単な、えっと、テクニックのことなんです。この、えっと、ミスのことを、えっと、行うことができればですね、すぐに、すぐに、えっと、自分の心を、まあ、えっと、落ち着かせることができて、一点に集中させることができるようになります。まっすぐですね、まあ、すべてを捨てるですね。まっすぐですね、自分の、えっと、身の回りに、まあ、身の回りのものを、まあ、一切のものですね、捨てます。 家族のこと、人間関係、あるいは仕事とか、えっと、勉強のことですね。あらゆる全てのもの,のことを一旦捨てましょう。ですね。捨てます。それは、あるいは自分の心にある、まあ、汚れとか汚いものとかですね。<laughs> いやらないものとか、まあ、恨みとか悩みとかですね。怒りとかですね。それらのものを捨てます。それは考えても、それは、それをですね、自分の心に、まあ、キス、まあ、 え、んですか害を与えているんですよね。自分に。考えれば考えるほど自分の心はサバイサバイにならないですね。それらのものを言ったんですね。えー、まあ、それらのものを捨てます。ゴミのように捨ててください。捨てたらまた広、まあ、拾がないでくださいですね。そして次はですね、え、すべての物事を置きます。 置くということはですね、えっと、気にしている、ま、ことや、または、えっと、心に引っかかっている、えー、物事、すべて、それらのものを一旦、えー、解き放します。今日のこと、明日のこと、または、ま、幼児のことですね、または過去の、えっと、まあ、起きた出来事などですね、また,または、えっと、現在のこと、また、未来の予定などですね、まあ、瞑想中にはですね、それらのものを、 ま、一切ですね。えっ、ー、と、それらのものを、えっ、ー、と、置いておきましょう。ですね。気にしないようにしましょう。そうすればですね、視線と心は落ち着きます。いいですかこれは2番目ですね。まあ、言うことは簡単なんですよね。でも、実際にやると、なかなかうまくできない人が多いと思います。3番目ですね。まあ、ただ、えっ、ー、と、ひたすら心を、まあ、落ち着かせます。 すむですね。えー、と、自分に、えー、と、プレッシャーですね。プレシャーをかけず。ただただですね、楽に、楽に座りましょう。心の、まあ、静止に、まあ、と、なんか、最初のレベルから、または上級。最初から上級のレベルまでですね。様々な、々なものがありますが、それは、まずはですね、えー。最初のレベルというのはですね、幸せはないけれども、苦労 苦しみ。苦しみも感じない。いいですかまあ、自分に、えっと、プレッシャーを与えないように、座り続けてください。その状態を保ち続けますね。これは、ま、最初の、えレベルなんですよ。毎回毎回ですね。毎日毎日、えっと、瞑想をするたびに、その、えっと、状況、その状態を保って、そして瞑想をしましょう。どんな感情になっていっても、 その、満足感を持って座ってください。そうすると、心ですね。ま、ぐには、えっと、落ち着いていきますよ。じゃあ、これからですね。この、えっと、1、2、3番の、えっと、テクニックのことなんですけれども、それは大切なのはですね。心をサバイ、サバイ。ポイントは一つだけなんですよ。サバイ、サバイ。いいですかサバイ、サバイですね。じゃあ、これから、サバイの意味ですね。 サバイはどういう意味なのかですね。たくさんの意味がありますので、まあ、えっと、先ほどの瞑想で、まあ、えっと、毎回毎回ですね、皆さん瞑想、ロビーの瞑想指導のビデオをですね、聞きながら、まあ、眠る前、あるいは、えっと、目覚めた時の瞑想の指導をですね、聞くときに、その中にはですね、サバイ、サバイという言葉が出て、たくさん出てくるんですよね。それはですね、えー、瞑想中には、 サバイという言葉を、まあ、えー、よく耳にしたことがあるかと思いますので、それは一番目はですね、衝動いいですね、衝動良いですね、多すぎず、少なすぎずですね、衝動良いですね、満足、例えばですね、えー、お腹が衝動いっぱいですね、衝動、あるいは衝動良い、衝動良い休息ですね、を取ることなんですよ。 まあ、たくさん休息をとってしまうと、それは、まあ、えー、幸せではないですね。さばイさばイではない。これは一つの苦しみだと思います。まあ、えー、またですね、二番目は、むくですね。まあ、苦しくない。あるいは、まあ、疲れない。難しくない。ですね。このような意味なんですよ。まあ、三番目はですね、無病気。無病気はな、えっ、ー、と、病気などがなく、体と、また、自分の心は、 健康であること。まあ、病気になっても健康だということを思,い思えばですね、心が元気になります。ですねでも、反対にですね、体も病気になって、心の病気になって、でも、あ今病気になってるだなぁと思ってしまうともっと病気になってしまいますよ。でも反対にですね、体と心が病気になっても、や今、 大丈夫。今は大丈夫。これから良くなりますよ。とかですね。このような、えっと、考えればですね。考えれば考えるほど、その病気がなくなって、または、えっと、元気になるようになるんです。じゃあ次はですね、えー、幸せあ、すみません。4番目ですね。えー、今、あるものに満足します。満足というのはですね、今、皆さん持っているものに、えっと、満足するですね。満足することができれば、幸せになります。でも反対にですね、 えっと、満足しなければですね、このすべての、この世界の中にある採算とかですね、自分のものになってほしいということを考えてしまうと、まあ、えー、満足にならないんですよね。この世界のものが自分のものになっても満足にならないので、満足というのは今持っているものですね、今持っているものに満足することができれば幸せ。 幸せになる。サバイサバイになります。そして、えっと、5番なんですけれども、幸せ。あらゆる、それを、えっと、苦しみとか、悩みとかがないですね。あってもないだと、ですね。思うと、えっと、感じると、サバイサバイになります。ゆっくり、のんびりできるようになります。6番なんですけれども、自宅で十分に、えっと、満たされているということなんです。それはですね、皆さんは、えっと、本当に豊かな、えっと、人生を持っているんだと思いますよ。 あまり、給料が高くない。あるいは、えーまあ、あまり、ちっちゃい家に住んでいるのに、もし満、満足する、ことができれば、ね、本当に豊かなんです。本当に豊かであるのかどうか、それは自分の心、心次第なんです。満足するのかどうか、ね、満足しなければ、これも、これも欲しい、これも欲しいですね。それは、終わりがないですね。終わりがなければ、それは、 その状態は貧しい、えっと、心の状態になってるんですよ。でも今持ってるものはあ、これは豊かだと、今満足しているんだと、それは OK。それは豊かな心を持っているということなんです。それはサバイ、スバイという意味ですね。じゃあ次ですね。7番目は、まあ、努力、実にす簡単に、簡単にですね。頑張る必要はないですね。いいですか瞑想するときに、 頑張る必要はないんですよ。頑張って頑張ってやろうと思ったら、それはうまくいかないです。それは大切なポイントなので、これは、サバイサバイですね。サバイサバイという意味なんです。じゃあ、これは、まあサバイ、さばい、さばの意味ですね。じゃあ次なんですけれども、サバイサバイはですね、まあ、タイ語で、まあ、ある、サバイサバイという言葉にありますね。 多くの意味がありますので、現代の対人が好んで使っているサバイサバイは主に2つの意味があるんです。それは内面。内面のサバイサバイ。または外面のサバイサバイですね。2つがあります。詳しく、ちょっとこのことを説明させていただきたいと思います。ま,あ、まずはですね、えー、外面ですね。 海面の快適さ、あるいは海面のサバイサバイですね。海面のサバイサバイは、まずですね、皆さんご存知だと思いますので、または、えっと、快適な場所ですね。ま、静かで、自然に見込まれていて、交通、交通便がいい場所ですね。これは快適な場所なんですよね。次はですね、快適な空気ですね。 快適な空気というのは、まあ、空気の中に、まあ、誘拐物がなく、あるいは、まあえー、視線の綺麗な、まあ、視線の綺麗で、まあえー、良好な空気、まあ、暑し、暑しすぎず、寒しすぎない環境ですね。このような環境になれば、サバイサバイサバイさばいな気持ちになりますよね。または、えー、快適な食事。 それは健康的な食事、あるいは、ま、成形数で、えっと、消化しやすい、衛生的な食事なんです。これは大切なポイントなんですよ。まあ、え、まあ、消化しやすい、消化しやすいものならば、それは体に対していいものなんです。でも、消化しにくいものならば、それは体にあまり良くないものなので、まあ、それを注意してください。まあ、消化しやすいものならば、サバイサバイですね。さバイさバイになります。 または、えっ、ー、と、えー、これですね、えー、快適な人ですね。つまり、自分の家族や、あるいは、えっ、ー、と、親戚、まあ、接するように、なんか、仲良くですね、みな、皆さんが仲良く、まあ、話し合いしたり、 あるいは、えっと、笑顔、笑顔が溢れ、あるいは明るい人ですね。このような人と一緒に暮らしていると、幸せですよね。幸せになると、あ、これは、この状態ならば、サバイサバイですね。サバイサバイの意味なんです。また次はですね、快適な、 法はですね。まあ、仏法ですね。つまり、瞑想について、えっと、正しく、まあ、えっと、わかりやすいように指導してくれる人がいるのであればですね。でも、本当にですね、皆さん、瞑想というものを、まあ、難しく教えることもできるんですよ。でも、 簡単に、簡単に、あるいは分かりやすく、瞑想指導をする人ならば、それは、え、快適な、めなんか、仏法ということなんです。次はですね、最高なんですけれども、快適な健康ですね。まりですね、え、病気などがなく、健康で、いつも、それは、えっと、運動ですね。運動している体なんです。まあ、まりですね、外面の快適さは、まあ、サバイサバイにするために、皆さん、 毎日毎日ですね。えっと、運動をしてください。運動をして、そして、えっと、まあ、宿題ですね。毎日、えー、行うことができればですね。えー、概念のサバイサバイを得ることができるようになるかと思います。まあ、この中ですね、たくさんの、えっと、なんか、えー、 え、なんか、宿題にもありますので。じゃあ、次ですね。じゃあ、解明終わりましたので、次は、内面ですね。内面の快適さ、あるいは、内面のさばい、さばいですね。つまりですね、えー、笑顔を持つことなんです。皆さん、毎日毎日、笑顔をつってください。まあ、笑顔を持つことで、それはですね、人の、まあ、気をしんが、えっと、幸せで、快適であるということなんです。 次は怒らないですね。皆さん怒ったことがありますかあるだと思いますよね。<laughs> 怒っていない人間は、まあ、いないと思います。まあ、怒らないことですね。怒ったときにそれはサバイサバイじゃないですね。サバイサバイじゃなければそれは瞑想の状態、ではないですね。心が幸せで、えっと、快適になるときには意味のないことに、まあ、関,わ関わろうとしないことなんです。 まあ怒った時にちょっと意味がないということですね。でも冷静に、冷静にですね。怒らないで、冷静に、そしてまたいい方法が出てくるんですね。次はストレスを感じないですね。ストレス感じないとうのは、まあ、アスレコや、あるいは強制、強制などを受けておらず。心が楽で、楽で。 えっと、快適、快適な状態です。このような状態ですね。まあ、ストレスを、ストレスをしないでください。まあ、焦らないですね。まあ、焦るのはですね、えっと、まあ、焦ることで、まあ、心の快適さを、なんか、壊す、壊すものなので、それは、 急がないで焦、焦らないでください。ゆっくり、ゆっくりですね。ゆっくりやると、まあ、心ですね。えっと、集中力がアップになるようになります。まあ、次なんですけれども、賢い物事を捉えることですね。それをですね、まあ、心が幸せや、また、えっと、その快適さ、また、穏やかさですね。この、この穏やかなるように、えっと、考えるですね。まあ、えー 穏やかなことを考えるようになる場合は、本当に頭がいいという人なんです。でも反対に、少しどこ、ことがあったとしても、怒ったりする、それ、それ意味のないことなのに、怒ってしまう同性は、頭が悪いということでなんですよ。じゃあ、このようなことなんです。じゃあ次ですね、体の、まあ、体の、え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 、 生形数ですか生形数ですね。それは心が綺麗、えっと、になるといいですか心が綺麗になると生形数を残むようになります。綺麗ですね。心が綺麗になれば。自分の体やまた、えっと、住んでいる場所も綺麗にしましょうですね。ね自分の住んでいる場所ですね。綺麗にしていただき、まあ綺麗にすると本当に心が サバイサバイになるんです。反対にですね、自分の場所は汚くなって、それあまり掃除しなければ、それは内面のサバイサバイではないということなんです。ね。まあ、よく瞑想し、瞑想を、えっと、よくやっている人ならば、まあ、自分の身の回りのところですね。自分のテーブルとか、自分の住んでいる場所ですね。綺麗にするんです。なぜかといえば、それは自分の心から始まりますからですね。次なんですけれども、えっと、シンプルですね。 まあ、落ち着いた心を、まあ、持っている人は、考え、あるいは行動において、シンプル、シンプルなんです。シンプルになって、まあ、あまり物事を複数、複雑な、えっと、複雑なことをしないなんですよ。なぜならですね、心が整理されているからなんですよ。整理された人ならば、それはシンプルですね。普通なんです。普通ですね。じゃあ次なんですけれども、 穏やかさですね。その穏やかさというのは、まあ、穏やかな気持ち、つまりですね、落ち着いていて、えっと、楽になります。その、えっと、行動も、まあ、えぇ、ー、穏やかになるので、それは、まあ、それを見た人は、まあ、えっと、親しみやすくなります。いいですかじゃあ、最高なんですけども、えっと、お礼に正しさですね。それをですね、立つとき、歩いているとき、あるいは、まあ、えっと、座るとき、まあ、寝るときですね。 えー、などですね、あらゆる、まあ、動作が、えっと、振りま、振り合い、振りまにおいて、注意を払うことなんです。それは、えっと、えー、礼儀正しさということなんです。それは、まあ、自分の、えー、何ですか、内面の、 快適さ、すみません、サバイサバイですね。まあ皆さんですね、えー、もし、宿題、ージですね、マ毎ジの宿題をやっていくと、この、えっと、サバイサバイの気持ちですね、えっと、湧いてきます。